ボンドチャンネルをご覧いただきありがとうございます。本日はボンドカーズラより車両紹介の動画をお届けいたします。今回もよろしくお願いします。はい、ボンドカーズラのツッキーです。よろしくお願いいたします。今回ご紹介させていただくお車が BMW Z4S ドライブ 35IS 2016年式25,700km、 こちらの車両になります。ちょっと長くてすいません。はい、はい、こちらの車両でございます。いや暑いですね。暑い、はい、来ましたね。 そんな時にもう最高な車入ったじゃないですか。はい、はい、数ある在庫の中であえてちょっと古めの車をご紹介という。でも古めって言ってもなんか全然見劣りしなくないですか。うん、でもあえてこれを紹介したい。なるほど、はい、ちょっとさっき僕動かした時は少しこう時代を感じるところあったんですけど、うん、やっぱりこの完成されたスタイリングとなんか質感と、はい、もう全然通用するなと思って、ちょっとそんな感じの車を今回ご紹介させていただきたいと思います。で今回こう 35IS ってことで一番上級グレードというか、そうですね、はい、になるんですよね。先代だとなんか M モデルあったんですけど、うん、このモデルだと M モデルがなくって、まあ、代わりに 35IS が一番最上位モデルということで、でいろんなものがもう最初からついてるというか、そうです、まあ、最初からかっこよくなってて、はい、速くなってて、はいはい、快適になってるわけですよね。で外観からいくとかっこいいバンパーになってるわけですよね。であと今回の車は後期ってことでヘッドライトなんかもなんかこう点灯の仕方がちょっと違うんですよね。うん、前期だとあの電球色のこのリングになるんですけど、後期だとちゃんと白い、なんでボンドの写真もしっかり点灯して撮ってるという。はい、載せています。はい、2013年ぐらい確かマイチェンなんですね。そうですね、はいはい、で外観に関してはあんまり前期後期での違いは少ないという。サイドのグリルスカットルっていうんですかね、こっちに回ってて、この横のフェンダーのところのウインカーがこのクロームのこのアクセントと一体になったかどうかっていうところですね。そうですね、シュッとしましたね。はい、であと今回の車はプチカスタマイズがされているということで、このアイライン、いやこれ写真で見たときにずいぶん目つき悪いなと思ったんですよ。じゃあ在庫車アイラインがついてるんですね。そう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 、なるほど、まあ、だいぶ印象は変わるんですかね。確かに、はい、これもしっかりボディ同色で塗ってあるんですね。そうですね、結構これ黒で塗っちゃったりとかっていうのもありますけど、うん、ちゃんとボディ同色で塗られてるという。であとはこっち戻って足元が確か IS が標準18インチですね。はい、今回の車は19インチオプションのものが装着されてる。19インチをブラックペイント、あこれ塗ってあるんですね。塗ってあります。なるほど、はい、じゃあもう全体的に真っ黒黒になってる。そうですね、そんな感じになっております。でタイヤがポテンザの225-35-19、リアが255でしたっけ、うん、入ってる。でしっかりボンド入庫の車ですからウェイトなんかも確か黒くなってたんじゃないかなと思います。いいですね。はい、そしてこの長さですよ。そう、はい、ちょうどないっすよね。うん、僕これと被る車って何かなと思ったんですけど、なくないですか。もう今ないんじゃないですかね。ですよね、うん、まあ、SL になるともちろんサイズ感大きくなっちゃいますし、うん、SLK とかともまた違いますし。そうですね、うん、はい、あとはアウディなんかでもこのスタイリングのこのサイズの車ってないですね。ないですね。まあユーノスのロードスター、マツダのロードスター、まあまた車格も違いますけどね。なんでちょっと被らない。このロングノーズショートデッキみたいな、まあ、いわゆるこうねクラシカルな伝統的な感じです。伝統的な感じが、このスタイリングめちゃめちゃかっこいいですね。そしてあとは 35IS だと本来はここはシルバーになるんですよ。そうですね、それがこちらの車はボディ同色でペイントされてる。真っ黒っすね本当に、うん、そしてあとは後ろも同様に黒くなってたりとか、だと今屋根が開いちゃってますけど、はい、先代と違ってメタルトップになってるんで、うん、はい、パタパタっと畳まれてこの中に入ってる。あとここ塗りたいですね。塗りたくありません？黒くしたいです。同色に、はい、うん、ちょっとここ逆に目立っちゃうかなっていう、まあ、そんなところもご相談いただければ。そのあたりぐらいかね、はい、そしてあとはテールなんかもあんまりこう前期後期で一緒大きく変わってないんですよね、うん、じゃないかな確か。ごめんなさい、全く一緒かどうか分かんないですけど、はい、ほぼ多分変わってなかったと思いますで、あとは今回の車マフラーがしっかり入ってると。
いやちょっとこれ屋根開けてこのいい音で走らせたいですね。これはね気持ちいいんだわもう興奮しすぎて今口が回ってなかったですもう伝統の直録ですからね。そうですね、その快音を聞きながら運転できる、はい、もうこれからの今の季節にもうぴったりな、もうこのエンジンでこのサイズでもうね、うなんですよ、ないんですよね、ないもんね、はい、だもうもしかしたら楽しむのが最後かな、うん、あと僕今回これ紹介するときにあの某中古車情報サイトいろいろ見たんですけど車がないんですね。車もない。 35S 自体がもうとにかく台数が少ない、うん、だとは結構多分乗れちゃう車なんでしょうね。距離薄が少ないんですよ。ない。でこう、まあ、こんな新しめな年式のもない。ないですよね。ない。高年式はほぼない。ない。前期がまあちょろちょろ。ちょろとあるぐらい。はい、あとはまあ年式も年式なんで、もう距離が7万キロ、8万キロ普通。うん、5万キロ以内っていうのはほぼない。ない。だから本当に探してるんだったら、もう最後のチャンスになっちゃうかもしれないなっていう。うん、ちょっとお金をやる人は買っといた方がいい。確かに。うん。確かに。長く持っててもね、まあ Z4 だったら別に古臭いとか、まあ、むしろもう花からねちょっとクラシカルなデザインですし、もうこのエンジンでこれで持っといていいんじゃないかなと。確かにコレクションに追加したい、うん、もうコレクターズ会員ちょっとなりつつあるかなっていう、うん、そんな感じになっております。でほら現行の Z4 がもう今トヨタとはいはい、はい、うんぬんかんぬんみたいな車になっちゃってるんで、はいはい、またちょっとこう違いますよね。これと大きくなっちゃってるし、うんうん、いわゆるこういうデザインじゃないので、これ買っといていただきたいむしろちょっと欲しいぐらい、願望じゃないですか、はい、確かにちょっと欲しいぐらいですよ、はい、じゃあ続いて内装を見てみたいと思います。で内装の前にちょっと鍵にちょっと時代を感じてしまいました。そうですね、まあそこのあたりはご愛嬌ということで、はい、いわゆるこう E 型 E90 とか E60 とかあの時代でおなじみの、はい、この鍵になってる。だからあのコンフォートアクセスとかもこれはついてないです、はい、でもこのスタイリングだからもういいかなっていう気はします、うん、これでなんかスマートキーでカシャっていうよりかはそう、ね、普通にリモコンで開けられればさすがに鍵差し込んで開けるんじゃちょっとどうかなと思っちゃいますけど、はい、こんな鍵になっております。そして開けるといいっすね、うん、なんかこの辺のデザインもちょっとこのまたダコタレザーがちょっとこう何ですか、へたらないじゃないですか、うんうん、そうね、わかります、うん、高級感なこうしっとりとした質感っていうのとはまたちょっと違うけども、車の内装のレザーはこうだみたいな感じで、うん、これだったら長く乗っていただいても確かにへたらないです。ツルツルのレザーの方がこう高級感あるんですけど、うん、へたり出やすいですよね、うん、BM のなんかダコタってアリーナ前で動画撮った時も僕言ったんですけど、なんかこういいへたり方というか、うん、いいこう馴染み方しません、うん、なんかお財布とかブーツみたいな、うん、でまあ、多少の使用感あるんでしょうけど、こうなんていうんですか、こうやれてる感じがしない、うんうん、ちゃんといいレザーのなんか馴染み方をしてる。で内装に関してはこのパネルがウッドなんですかね。そうですね、はい、またそれもクラシカルでいいじゃないですか、うん、そしてエアコン周りのデザインとかおしゃれですね。こんなんでしたっけ、うん、そうすごいおしゃれですね。いいよね。いいですね、うん、まあ、ところどころさっきの鍵じゃないですけど、こうシフトだったりとかアイドライブ のコマンドのデザインとか、うん、ちょっとこう現行と当時を知ってるとあっって思うところありますけど、うん、全然こう見劣りしないというか、もう結構完成されたインテリア、うん、そんな感じがします。ちょっとじゃあ早速乗ってみたいと思います。あ、ちゃんとマットもこの S ドライブ 35IS が入ってる。そうですね、はい、そしてなんか先代よりかも、もう先代の話するとだいぶ古くなるんですけどこのサイドシルが結構低くなったというか、うん、乗り降りはしやすくなってるんですよね。だよりこう先代の Z4 よりかも実用性が良くなってると。でこのスカーフプレートにはしっかり M の M パフォーマンスのロゴも入っております。そしてインテリアはこんな感じです。で 35IS になるとこのマルチファンクション付きのパドル付きのレザー巻きのステアリングになるんですよね、うん、ステアリングも超綺麗じゃないですか、うん、ステアリングこそこのツルツルのレザーですけど全然痛みもなくピカピカです。そしてメーターは、あ、メーターもこれ 35IS って入るんですか、うん、ロゴ入りでね、専用のメーターってことですか、はい、いいですねこれ。ちょっとこのクラシカルなデザインがまたこれいいです。で当然ヘッドアップディスプレイなんかはついてないですけれども、うん、はい、十分なこの視認性
え、これちょっと運転席からの景色だいぶいいっすよ、うん、ちょっとこの他のメーカーでも結構そういうのを意識した車ってこう2連のこうアナログのこの配置じゃないですか、うん、はい、ちゃんとそれに習ったメーターになってる。そしてマルチファンクションはこんな感じで、まあ、この辺はおなじみですよね、うん、で、まあ、CD のマークあるんで当然ディスクなんかも入ると、はい、そして、まあ、スイッチ類なんかもおなじみの感じじゃないでしょうか。え、ウッドのパネルいいっすね、うん、ちょっと本当に。そしてキーがこの穴ですね、ここに差し込むと。これだからスマートキーついてないから刺さないとダメなんですよね。そうですね、はい、差し込んでこんな感じでナビが立ち上がると。そしてちょっとかけちゃいましょうか。めっちゃいい音してますね。そしてエアコンがちょっとこの使い方がデザインがこう他の BM にないあれなんで、うん、まあ、あ、これがここがって分かれば、うん、はい、あ、でもちょっといいかもしれないですよ、このクリック感のあるダイヤルと分かりやすいこの、ちょっと直感的に使えると思うんですよね。ちょっとなんかミニにも通じる部分があるなと思っちゃいました、うん、この丸のデザインと、うん、この直感的に使える感じと、ちょっとなんかこんな感じのエアコン周りになってて、今回の車は、はい、一通りメディア関係もついてると。そうですね、はい、マップに関してはまだアップデートってやってるんですか。どうなんだろう、やってるのかな。まあスマホ使ってくださいナビは確かに、はい、まあ、ちょっと世代としては時間経っちゃってますんで、ね、うん、まあ、スマホを使っていただいた方が間違いないんじゃないかで、メディア関係に関しては先ほど説明させていただいた通りディスクが入るんで、こんな感じで CD、DVD、はい、あとはハードディスク、あと外部機器、まあ、一通り使えますよと。で、確かこの辺の年式だとインターフェース使っていろいろもできるんですよ、うん、だからカープレイとか後付けしようと思えばできちゃうと。こんな感じのメディア関係になっております。で、ディスクがしっかりここに入ります。で、当然ショートカットなんかもついてて、シートヒーターついてるんじゃないですか。そうです、いいですね、うん、で、安全支援関係もこんな感じで、はい、前後センサー付きと。あれ確か BM 系屋根開きモデルはリアのセンサーとか標準なんですよね、うん、大体。で、今回の車はね、フロントもちゃんとついてますんで、ね、はい、まあ、使い勝手も悪くないと。で、屋根の開け閉めがこれです。ちょっと押してみていいでしょうか。はい、うわぁ、いいですね。さすがにそんなに超速くはないですけど、うん、必要にして十分かなと。ちょっと上げてみてみます。で、これあれですよね、3号は ES になるとこのアンサラサイトのインテリアで全部中が黒くなってるという、うん、はい、これだったら多分十分信号待ちの間にささっと、うん、うん、はい、できるんじゃないでしょうか。はい、で、あとはシフトも後期になるとちょっとこう新しいというか、そうですね、はい、はい、こっちのタイプのシフトになってる。で、あとモード切り替えと、はい、DSC だったりのボタンと、あとはサイドブレーキとアイドライブの、まあ、この辺ももうおなじみですよね、うん、形こそ変わってますけど、もう大体なんかこうニュアンス一緒じゃないですか。そうですね、はい、そしてここがこんな感じで、ちょっとこの iPhone のいくつでしょうか、これ時代を感じる4ぐらいですかねちょっと時代を感じちゃいますけど、あとこれドリンクホルダー使う時っていうのはこれ鼻上げたまんまってことですか。そうだね、はい、こんな感じの、だからもうデザイン優先ですよね、うん、はい、こんな感じになっております。で、シガと USB と AUX がついてる、はい、で、クローボックスの中はこんな感じで一通りブック類が入るぐらいのスペースがあって、 BM ですからおなじみの ETC だと。今回の車はドライブレコーダーついてなくてレーダー探知機が、はい、ついております。ユピテルのものでしょうか、はい、そうですね、こんな感じでついております。だと収納的なのがこの後ろにちょっとだけあるんですよね。そうですね、はい、スピーカーとあとトランクスルー、うん、
だから意外にあのゴルフに行けるって書いてあるのを見てびっくりしました、うん、だトランクからここを突き出しちゃえばいいんですよね。あと横もね結構入るのよ。あ、そうなんですか、うん、ちょっとその辺じゃあ後で確認してみたいと思います。そしてシートはもう安定です。もうさすが人間工学に基づいた BMW、うん、しっかりとしたホールド感と調整はスタンダードな感じでしょうか。はい、で一応メモリ付きという、はい、そんなに超細かく調整できるわけではないですけど、もともとが結構スポーツタイプのシートなんで割と、はい、ホールド感はいいです。じゃあ続いてトランク見てみたいと思います。トランクはこのエンブレムオフタイプ、はい、重たい、うん、はい、こんな感じで、でこれがあれですよね、下げてやると屋根の開閉ができると、はいはい、でこれ一応上げられるんですよ、うん、一段上で どうすればこれ上げると、ああなるほど、まあ、えじゃあ屋根閉じたままだったらだいぶ詰めますね。閉じたままだとここにゴルフバッグが一発入る。ああなるほど。その代わり、まあ、道中開け閉めはできなくなっちゃうと、はい、でもしするんであれば、まあ、ちょっとバッグから抜いてもらって、ね、うん、縦に通すトランクスルー使って詰めれば、うん、長物も詰めなくはない、うん、全然これじゃあスーツケースぐらい余裕で入っちゃう。全然入るね。じゃあ続いてエンジンルーム見てみたいと思います。はい、340馬力ぐらいでした。そうですね、はい、シリーズ最高、うん、でこれがいわゆるその E 型のその数々に積まれてきたエンジンですよね、うん、6気筒のもう今と思えば名機ですよ。で細かいスペック的なところいくと直6 3リッターツインターボ340馬力、トルクが 45.9 キロ、これがでもベタ踏みするとオーバーブーストで、そうそう、トルクが51キロぐらい出るという、そうそう、でこれ結構しかも速いんですよね車が、うんうん、なんか僕調べたところだと、まあ、当時のだからケイマン S より速いらしいんですよ、うんうん、まあ、現行のじゃなくてこの年式と、うん、まあ、同等の、そうですね、はい、でケイマン S が0105.1秒のところ、この Z4 4.8秒らしいです、うん、だからぶっちぎれちゃうという、うん、結構ですよね。速い。で車重も1600キロぐらいしかないと、いろいろこう現代のこう BM に通じるあれがあるのかなと思ったんですけど、うん、意外にこうフェンダーとかは金属なんですね、うん、結構今現行なんかみんなプラスチックじゃないですか。そうだね、だその辺金属使ってでも、うん、このスタイリングでも車重をもうなるべく軽く作った、うん、いやーもうでもこういうのもないっすよね。ないないっす。作れないっすよね、うん、しかもこういうエンジン自体はもうね作らないだろうしね。確かに。でしかも知ってます杉村さん、この N54B30A っていうエンジンなんですけど、うん、なんかエンジンオブザイヤー何回も受賞してるらしいですよ、うん、だからもう BMW の直6って言ったらこれ、うん、はい、乗るとあこのエンジンいいなって思うんだよね。あ俺そんなにねあの素人っていうか素人っていうかあれだけど、わかりますよね。もうでも乗った時にあこのエンジンいいなってスッと思うんだよね。このエンジンは気持ちよくこう感じられるエンジンってありますよね、うんうん、確かに BM のこの系はそうかもしれないです、うん、こう走っててさすが駆け抜ける喜びなんですよやっぱり、うん、ちょっとこの後試乗もあるみたいなので乗ってみたいと思います、はい、続いて店頭周り見てみたいと思います。お願いします。マフラーの音も聞いてみたいと思います。お願いします。これでもドリンクホルダー閉まっちゃってるのはびっくりしましたね。そうだね、はい、出てきててほしいよね。ちょっと女子に嫌われちゃいますね。ステアリングのこの調整は手動なんですね。手動、うん、なんか結構思った以上にアナログというか、うん、ですね。あ、こういう感じですね。さすがにあの前の長さはめっちゃ感じます。そうだね、ちょっと慣れが必要だよね、うん、AMG GT 乗った時ぐらい前の長さを感じます。
僕実は初代は乗ったことあるんですよ。うん、OK、右ちゃん。この方は乗ったことないんですよ。ああ、なるほど。え、っていうか屋根開けないめっちゃ剛性ありません？うん、さっきドア閉めた時もびっくりしたんですよ。バンって。いいよね。さっきちゃんと降りる時もギシギシって言わないでしょ。言わないじゃないですか。車によってはだってこう降りたらギシギシって言いますよ。うん、ああ、なんかすごくアナログ感を感じます。ACC ありません、ブラインドありません、自動ブレーキありません。うん、いいっすね。そしてこの作りデザインもね、ちょっとクラシカルで。確かに。これちょっといいかもしれないですよ。うん、うわすごい、これなんか走らせてる感がすごい。うん、これなんか本当に走ってる感すごいっすね、この車。駆け抜ける喜びがありました今。うわこれなんかあれっすね、こうちゃんとこう加速するときに前がこう持ち上がるというか、うん、これちょっと楽しいかもしれないですね。うわわわ、これ楽しいやつですね。いやいやいや、これはちょっといいですよ。これいいでしょ。いいですね。もうちょっと別にうまくもなんともないけど、ちょっと峠かワインディングに行きたいです。でなんか助手席より運転席の方が広く感じるんですけど。うん、そうかね。はい、ちょっと助手席少しタイトだなと思ったんですよね。特に足元とか運転席全然タイトさないです。そして結構こう ここの高さはちょっと低いなって感じるんですけど、うん、車内は全然、うん、適度な感じです。閉じ込められてる感ないですよ。そうだね。いいな。これちょっと良くないですか。そしてこう左ハンドルっていうのも悪くいいよね。ああ、あえての今サササッと開けていいですか。うん、僕ずっと左ハンドルあの一時のおっさん所有してたんで、もう正直ハンドルはどっちでもいいんですよ。うん、なんかこうずっと乗ってると左ハンドルに乗ってるって意識なくなりません？そうだね。ただチケット取ったりとかあのマクドナルドぐらいかドライブするのがめんどくさいかなぐらいで。うん、またちょっと前回のミニとは違った開放感。そうだね。いやいいっすね。ちょっとミニよりはタイトだ。そうですね、うん、あと ここの存在感をやっぱり感じますね。うん、こう来てるんで。あとは結構風の巻き込みこれついてますけど、うん、結構感じるっていう、うん、ただそれはあの風入れないようにしてんじゃなくて演出じゃないかって書いてありました。うん、あえてのね。はい、やっぱりこれからの季節オープンですよ。いや、オープン欲しいよね。1台は持っときたいですよ。う、いや、開けて気がついたんですけど屋根閉めた時って結構遮音性高いっすね。さすがメタルトップ。うわ超気持ちいい。このスーパースプリントのマフラーの音もそうっすね、まあ嫌味がないっていうか。確かにちょっと控えめかなと思ったんですけど、うん、ちょっとのぶとい感じで。確かに。これエンジンがめっちゃ気持ちいい。これマジエンジン気持ちいいっすね。うん、走りたくなる。でこれが7速の DCT なんですよね。そうですね。
最高すぎますオープンカーもっといっぱい仕入れてもっといっぱい乗りましょう。いやそうだよね、もういやでも本当にドイツ車のオープンカーってすごくいいっすよね、うん、ちゃんと乗れちゃいますよね。開放感が伝われば。Z4 買いだな。買いだよね。だってこれ新車で800いくらするんですよね。それがまだ2万キロ台で半額以下する。うん。マジちょっと剛性高いんだよな、うん、そして乗り心地がいいんですよ、うん、全然バタバタしない。オプション19のランフラットでこれだもんね、はい、いやもうちょっとバタバタ感を僕想像してました、うん、全然普通に乗れちゃいますね、うん。そして助手席もしかしたらここが少し張り出てるからかもしれないです。運転席が全部こう傾斜してるじゃないですか。そうだね。BM ってその分ちょっと少しこう、良すぎる。ちょっと新車800万円ですって言われたらちょっと買えないですけど、うん、ね、400万ちょろで。いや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 、そうするともうだいぶこう選択肢の中に入りません、うん、もう今、まあ、こういう車欲しいなって言ったらいいよねこれね、うん、もう大体だって6気筒がなくなりつつありますよ、うん、メルセデスなんかもう V8 やめて直6にマイルドハイブリッドくっつけてフラッグシップというか上のグレードで使おうとしてますからね。そうだね。だこの辺のミドルレンジの車とかはもっと排気量がちっちゃくなっていってやったりとかしますからね。本当にもう直6ってなくなっちゃうんだろうね。そうですね、もう間もなくですよ、カウントダウンですよ。カブリオレってやっぱりこう春先ちょっとこう値段が上がってというか需要が高まって、うんうん、冬になると需要が少なくなる感じですか。でも今そんなこともないかな。あ、そうなんですかね、うん、バイクとかってすごくそれが顕著で、もうなんか冬になるとものすごい在庫の数が増えて、うん、春先ものすごい減るんですよね。確かに車だとあれか、屋根閉めればずっと乗れちゃうし。でもこういうエコだのね、なんだのってご時世で、じゃあ暖かくなってきたからオープンカー買うかとかっていう感じの時代じゃないんだろうね。確かに、もう欲しい人は多分もうね年中欲しいだろうし、はい、いやこれもしかしたら秋ヶ瀬公園に行こうとします。秋ヶ瀬公園ちょっと経由しよう気持ちいい、ね、何かを察知してしまいました僕は。まさにこういうところを走りたいです永遠にこういうのが続くところを走りたいです。うわぁ、なんかちゃんとこのエンジンの回ってる感じが、うん、助手席でも感じられます。このフロアに伝わる細かい振動との音と、うん、この加速感いいね。こう適度にこう前後のこの動きもあるから、うん、
っぱり BM 作る車いいな。いやこういうとこですよ、最高です。ちゃんとブリッピングもするしね。あ、勝手にするんすか、うん、オートブリッピングですか、うん、っていうかシフトもめっちゃ気持ちいいんですよこれ、うん、あれ7速になるのがだって3号だけですよね。そうね、他だって普通の、8速か6速のオートマスもね、うん、DCT 7速 DCT これだけですよ、ね、うわーうわー、確かに風の巻き込みは結構あります、うん、女の人からは怒られるかもしれないです髪の毛多分バッサバサになります。そうね、もうまあおしゃれな帽子でもかぶってもらって。そうですね。もうで、あとはもう一個気になったのはやっぱりこう乗るところが結構絞られてるじゃないです か、うん、だからリアのフェンダーがすげー出てるように見えるんで、うん、後ろのそのタイヤの位置がちょっとつかみづらくありません、うん、まあ、バックの時とか私は慣れました。本当ですか、うん、まあ、でもその辺サポート系がついてるんで。そうだね、まあ、困ることはないと思うんですけど、うん、ちょっと慣れが必要かなってのは思ったんです。フロントの長さと、はい、そうね、そうですね、そうですね、あの自分が車のどこにいる、車のボディのどこにいるっていうのが他の車とちょっと感覚が違うから。違いますよね。おう、ほぼ後輪の、ま、ま、すぐ前だからね、はい、これもう背中に後輪ですからBM 全般結構こうロングノーズの車多いですけど、うん、その中でも特にこう、そうね、全長だけ見ればね全然短いんだけど。そうですね、うん、バランスが、うん、もう思いっきりやけにフロントがね長く。そうですね、いやこういう緑のとこ走るのとかも最高だな。なんすかね、 BM ってターボついててもなんかこう気持ちいい音しますね。もうね NA の直録の頃からの感じがなんか確かにあるんだよね。シルキー6なんて言われた頃の。あれ市販車にターボ一番最初につけたの BM でしたっけ。2002が一番最初のターボじゃなかったっけ。そうだね、確かそうですよね、うん、さすがだな。もう並行してっていうことならわかるけどね、うん、もう全部電気にしちゃいますとかって言ったなっちゃうとね。いやもうなくなりはしないんでしょうけど、もしかしたら買えない存在になってるかもしれないですよ、うん、もう今でいうその 30M3 じゃないけど 190M じゃないですけど、ね、欲しいと思った時にはもう手遅れて、うん、買えない金額になってる可能性ありますよね。大体憧れの車が買える世代になってきた時に値段が上がるらしいですよ当時欲しかった車が、そうね、そう買えなかったけど、うん、俺も964そうだもん。あ、そうなんすか、うん、もう買えない素の彼らでさえも手が届かない当時の価格で今の財力だったら買えたんですけど、ね、結局そうらしいですよ。ミヤさんがピンクの乗ってた頃はまだ買えたんだよね。買っとけばよかったはずです。買っとけば、当時まあ400、はい、400ちょうど出せばまあ ね、それなりのは買えたからさ。96までだって今1000万じゃないですか。 今400じゃオークションのスタート金額でもなんだから964買っとけばよかったよな。ブームですからね。もう結局みんなそうらしいですよ。当時乗りたかったけど乗れなかった人たちがお金を持った頃に奪い合いになると。台数も減ってますしね。そうなんだよね。いや最高の1台でした。程度のいい46の M3 なんかまだそこそこ値段入るもんね。いやめっちゃしますよ。
10万キロ15万キロ走ってても普通に余裕で300万とかしますから、うんうん、どうするのそれって感じですけど、46なんかも買っといた方がいいかもしれないんだよね。いやまだまだ上がる可能性ありますよね、うん、っていうか上がる目的で買うのどうかと思いますけど。そうだね、乗りたいんだったらちょっと今買って乗っとくっていうのは一つ手かもしれないですね、うん、ありがとうございます。はいよ、はい、というわけで今回は BMWZ4S-Drive35IS をご紹介させていただきました。車両の詳細は動画の説明欄よりご確認ください。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。